が、サルさんからあっという声が聞こえてきましたけど、まあ、ちょっとミスがあったようですけども、まだ立て直せそうな地形ではあります。ここで赤を引けばいける。おっと、これでとりあえずピンチは脱した模様ですね。穴も、空いてる穴 も右側だけになっていますので、回復しやすい地形になっております。さあどうでしょうか。現在レベルの方をちょっと一通り見てみましょう。ニコフロム東京さん、トップが380台、その他つぶなめさん、刺さった、四角が刺さった、359。窒息、1人目の窒息が出てきてしまいました。今ちょっとレベル数を言おうとしたところでした。無念、まだ敗者復活戦があります。さあで、繰り上がり2番手になりましたのが、画面左下 T のドルさん、ドルさんが380。おっと、ドルさんと HR さんが今ほとんど同じぐらいのレベル数になってますね。ここがちょっと見ものでございます。それから3番手争いがこの4名、違う、2番手3番手争いですね。で4番手のサルさんがレベル300を突破したところになっております。で5番手のジンパチさん、今一人台になっております。右上の台、300突破しております。で6番手がエスケンさん、エスケンさんが今300を突破しました。エスケンさんとジンパチさんのレベル差は大体20ぐらいですね。さあちょっと、そしてシンガニの37さんが、300を突破したところですが、その隣のドルさんがちょっと危ない地形になっている。さあドルさんと、そして、右下のワンツッピー側の HR さんもちょっと危ないですね。高い地形になっています。さあドルさん少し、さあトップの、ニコフロム東京さんは500を通過しました。さあしかしそれを追っかける2番手3番手の両者がちょっと苦しい。さあドルさんはいけるのか。さあ20時直前というところなんですけども、無事に、さあ HR さんは今、2番手で500突破しました。さあそしてドルさんもなんとか、500は到達しています。さあそしてそれを追っかける4番手がサルさんとジンパチさんの争いですかね。ジンパチさんがかなりサルさんに肉薄してきている。レベル差10あるかないかといったところ。さあジンパチさんが好調に飛ばしている。そしてでもジンパチさんを追っかける SK さんも37さんも早いですね。もう430台に。さあドルさん危ない。ここで緑。さあちょっと苦しい。これはしかも赤持っていけない、右に持っていけない地形。残念、551。さあ2人目の脱落者出てしまいました。あと6名に追ってます。さあトップのニコフロム東京さんちょっと形が崩れつつ600を通過しました。トップを依然守っておりますが、さあ HR さんも580まで来てますので、だいぶ、ニコフロム東京さんに近いレベルになってますが、ここはダメだ。595。さあ20時に入って続々と犠牲者が出ています。さあしかしこれで3名脱落しましたので、あと脱落は1名ですね、はい。さあニコフロム東京さんと9分台8分台プレイヤーの対決という構図になっています。しかしニコさんもちょっと形が苦しいですね。650ですけども、さあしかしまだ田中君にはもうまだ余裕がある。これをなんとか、早い段階で立て直せるかどうか。そして、追っかける4名はもうすでにレベル500台突入してまして、ジンパチさんが、2番手で600通過をしました。サルさんが今580台。おっていうかすごい、SKさんもスリーセブンさんとサルさんが3人並んでるような感じです。さあ誰がいるか。おっとスリーセブンさんとサルさんがほぼ同時に600台通過しました。エスケンさんはレベルストップがちょっと痛かった様子。さあしかしまだ400、何が起こるか分かりません。現在トップのニコフロム東京さんは今720、それを追っかけるジンパチさんが660で、レベル差50、60といったところ。さあ右下の画面サルさんがちょっと日差しが、おっとオレンジの逆上がりをしてしまった。ちょっとこれはかなり苦しい地形にはなっている。なんと立て直すことができるのか、サルさんのこの粘りのプレーを見ることができるのか。さあおっと
画面右上の方では陣八さんがもうすでに700に入っている。さあニコン東京さん追跡する対戦に入っている。そして3番手争いは3位佐藤さんが1個リード。さあ今700を通過しました。さあそして SK さん、ここはスムーズに700、突入して4番手に浮上しました。さあちょっと3位佐藤さんが危ない。スリーセブさんは地形はちょっと高くなってますね。相撲以下によってはこれは、危ない厳しくなるかもしれませんが、ここはなんとかいけるでしょうか。中央に穴を作らないというのが大事ですので、赤棒を先に中央を埋めていきました。スリーセブさん形はいいんですが、ちょっとまた真ん中の穴を使う形だがいいところで青が来た。さあこれで完全にもうすぐ復活完了といったところで赤棒来ました。完全復活。さあ、トップ争いの方ニコフン東京さんだいぶ上の方安定してきましたが、今陣八さんが2番手追っかけていましてレベル差20まで詰めてきました。さあ陣八さんの猛追が、さあどこまで耐えられるかニコフン東京。そして、スリーセブンさんが今、スリーセブンさんとエスケンさんが今800突入してますね。さあニコさんちょっとチケット高いぞ大丈夫か。さあ現在レベル870、パチさんここ青の背を決めてきて、さあ一見日差しができている地形だがこれを瞬時に直してくるこのジンパチさんのスタイル。さあどうでしょうか。900突入で、順位が入れ替わるのか。ハルさん800入りました。さあハルさん800、そしてニコム東京さん900突入、トップ守っています。そしてジンパチさんも900突入だ。さあこれはさあ900台どうなっていくんでしょうか。そして3番手争いが今 SK さんと37さんで3番手争い、わずかに37さんがリードしているか。さあ浅田さんは今5番手、さあ3番手の37さんが今900に突入しました。さあ SK さんの台は 1P2P 両方、プレイしておりますので、ちょっと今レベルの下引っ掛けが消えています。ちょっと厳しい状況。おお、ニコフロム東京さんちょっと危ないですね。大丈夫でしょうか。あ、エスケンさんも900突入しております。サルさんはまだ860。さあどうでしょうか。さあトップ、わあ今ジンパチさんがもう990、どうだ決めてくるか。決めてきた。9分29秒タイムも早い。さあ1位通過を決めました。さあ2番で、あーニコさん棒回んなかったよ。今回る前にちょっとまた戻してしまいましたね。今900台なんとニコム東京さん落ちてしまいました。そのレベルを皆さん超えれば、さあ2回戦いやー押す前に戻したんじゃないですか今のは。ちょっとさあ今2番手がスリーセムさん、3番手がエスケンさん。結構いいね。もうまあそうですね、完全なしのタイムが、まあ、スリーセブンさん9分23秒でジンパさんも9分29秒ですから、なかなか本職ないタイムをジンパさん叩いております。さあそして、じっくりプレイしております、まだ、完走していませんがサルさんが、どうやら4番手でフィニッシュそうですが、まだ970台。1回戦の A 組から抜けました。はい、やりましょう。S 級です。 S 級でした。 S 級でした。そうですね、500の通過でちょっとランクが足りなかったようですね。